さあ、じゃあそんな感じでね、後半戦いきたいと思います。ちょっとみんな聞いて、おっ身を包みそういう一曲がね、かかってきましたけどね、もう皆さんね、お馴染みになりてるでしょうかね。さあ、じゃあね、後半のゲスト紹介したいと思います。じゃあ自己紹介どうぞ。はい、エゴです。ナッツです。プチトマト、はい、かわいいね。じゃあ、まあ、ね、もう出しちゃっていいや。はい、ダビッキーね。はい、もうプチトマトね、もうネット上ではね、すごいね、もう話題になってるね。2人とも小学生だろ。え、ちなみにレモンが5年生、ナッツが6年生です。ですよ。お前たちどうだった、5年6年の時のね。もう洗練されてるスタイルなんかすごいもんね。足も負けてる、負けてる、お手上げというか、本当ね。そう、なんでこの2人がね登場してくれてますけど、今ねこのね、あの客方のこのあんまきだろう、実はこの間の銭湯ファーレ12周年祭でもう急遽ね、プチトマトとね、このね、オカメ堂のねキャラクターあんまきだろうがね共演したことをきっかけにですね、社長さんもぜひともちょっとプチトマトで、いきなりですね、ちょっとね、もうあの今回食べラジのロケさせてもらってねしたんですけどね。さあ、その岡村さんなんですけど、創業68年の老舗ね、麺和菓子店でございます。豊橋を中心にね、豊川、田原、浜松には名湾の地下にもあるんですよね。なんと全国で9店舗ねあるということで、そして名物はそのね、もっちりあんまきですね。これなんですけど、これ美味しかったよね。ね、知ってるわ。実はね、これね、愛知お菓子総選挙で新しいお菓子部門で第1位となりました。金メダル。そして総合でも第3位ということ、すべてのお菓子のこれ第3位、銅メダル。すごいよね、本当にね。そういう形で、さあ、そのね、イメージキャラクターがね、今かかってるあんまき太郎ちゃんなんですけどね、二人ともね、今回踊ってみてどうだった？楽しかった？すごい古くてね、もうね、昭和の香り、ビンビンでございますのでね。ね、これ今、ヘラミッキーが持ってるんで、ちょっとヘラミッキーもちょっと前目出して。実はね、あんまき太郎プチトマト、これで検索してもらうと、もう PV がですね、流れておりますのでね、あんまき太郎プチトマトでね、検索していただきたいと思います。どうですか、せっかくですよ、この、あんまき太郎の歌、大井先生の早朝トレーニング。ねえ、いいんじゃない？なんかさ、あの、激しいばっかじゃなくて、ゆっくりとこう、そう、あの実質もね、今回これあのプチトマトをね起用したのもね、あの本当にこう親子でみんな振り合って仲良く踊ってほしいって、そういうようなね、笑顔になりますね。社長さんのね、あのあれがありますのでね、ぜひともね、これを聞いて、ちょっとこれから秋いろんなイベントがあるから、お前たちちょっとあんま来たらと一緒にちょっと行きましょう。ひょっとしたらゆるキャラコンテストなんかに出ちゃうかもしれないよ。すごい、すごい、お願いします。俺たちでいつもね、見てくれてる。そうなの、嬉しいよね。大社長に見ていただけるのも本当にね、ありがとうございます。ぜひ大社長あ、これでまたあんま金もらえるな。さあ、そんな可愛いプチトマトにメッセージ届いてるから聞いてくださいね。スタッフのヨヘイちゃん、ヨヘイちゃん、ありがとうね。プチトマトの2人、ラジオデビューおめでとうございます。あんまきも美味しそうですね。ヨヘイちゃん全部一緒に食べそうだね。もうお腹の中にね、本当にね。さあ、そしてね、ラジオネームたるみ改善家プチトマトちゃん可愛いですよ、応援してます。ねえねえ、さあ、そしてチームスタッフのヤマピーにいつもありがとうね。プチトマトの2人、こんばんは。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 だプチプチ。でもいいな、かわいいな、何でもいいな、本当に。ラジオ初出演おめでとうございます。ねえ、緊張してませんかって。緊張してる。でもね、二人以上にあそこにいるママさんが一番緊張してる。一番緊張してますけど、本当ね。ダンスも可愛く踊ってたねってことでね。ぜひともね、さあ、その、オアシス水野にも、ヤマピーから。ね、あの、オアシス、なんかダンス、キレッキレだったね。実はね、どういう話睡眠時間1時間ですよね、ほんとに。でもね、このダンスでキレキレになっちゃいました。いいよね。なんか、そう、こう、メリハリがあってさ、もうですから、実際プチトマトもついでに、ついでに、あくまでもついでに、お話しするのはキレキレダンスをね、楽しみにしていただきたいと思います。はい、そしてね、ラジオ、彼ね、まだまだ日本来てるな。ラジオネーム、ムーンライトくん、ありがとうございます。ありますね。今日はプチトマトさんですね、頑張ってくださいね。ってね、楽しみにしてますよ。
はい、またよ、レイさんから送ってます。今夜もね、お店で仕事しながら聞いてますよ。ありがとう、レイさん。またね、お寿司食べに行きますよ、ね。そしてね、ラジオでも応援番長、みやちゃん。みやちゃん、ありがとう。あれ、数字姿じゃないじゃん。やっぱイエスね。今夜ね、お披露目のプチトマト頑張ってくださいね、って方でございますね。本当にね、いやそういう感じで、本当に嬉しいね、たくさんの。本当まだまだ読み切れない。ね、ラジオでもね、ちょっと名前なしなんですけど、心からあんまり欲しいですっていう人がいますけどもね、本当にね。そんな感じで、あとね、後ほどからね、公開抽選の方に回させていただきたいと思います。さあ、本日のゲストは、そんなね、岡村さんからなんか素敵なプレゼントいただいたそうですね。はい。岡村さんからあんまり勧めないけどね、うん、引き換え券をなんと、3名さん、もうちょっと応募すでに殺到してますので、公開抽選大変になりそうですけどね。はい、そして盛り上げマッスル大会からもなんかあるそうですね。はい、暑苦しいんですけど、ラストカードをね、無理やりプレゼント、あんま気のついでにプレゼントした。そして研修の中からは、私もね、暑苦しいんですけど、マッスル手帳と。まあ、する手からね。これ、懐かしいね。あの、旅立ち靴の第一弾で今年の正月に発売した。あの時はすごい売れたんだけど、売れ残ったな。もう、さばいてきなさい、ほんとに。もう、小遣いあげてもいいよって思うよ。そんな感じで、これはおまけのコーナーでね、また抽選させていただきたいと思います。ありがとう。そして皆さんまたお米堂さんの方でね、どんどんね、遊びに行っていただきたいと思います。じゃあ、最後、ひと言から一言ずつお願いします。はい、よろしくお願いします。はい、夏からも。これからよろしくお願いします。はい。あれいいのかな？プチよ、プチ。許されちゃうね。だからプチっていうのはね、みんな一緒に暴いていただきたいと思います。さあ、次回の放送は9月の28日の夜7時、いよいよですね、もう日本一のご当地アイドル、トゥートゥーミーがですね、登場して、なんとですね、スペシャルなちょっと発表がありますので、楽しみにしていただきたいと思います。それ先ほど言いましたように、9月の11日がですね、トゥートゥーミーというとですね、岡浜の古典浜線ツアーもありますので、またね、あの、Facebook や旅ラジのブログ見てね、皆さんご参加いただきたいと思います。じゃあ最後、合言葉だけをスタジオの前のみんなピースとピース重ねてくださいね。しゃべりは旅ラジ。お会いたたちまつちよと、後ろかもと、レノンと、ナッツと、エナミッキーと、アイザーブコの救世ポイント、おやすみでした。これ必ず言うんだよ。ではまた会いましょう。イエスマン。しゃべりは旅ラジは、丸吉坂田資材、しゃべりはプロモーションの提供でお送りしました。あんま来たろう、ちょうどはい、ありがとう。じゃあみんな集まって、みんな集まって、はい、じゃあ最後いきますよ、ここへね、はい、見ていきますよ、こっちこっちね、いくよ、しゃべりば旅ラジ、イエスマー。